疲れ様です。かま TV です。世界中の皆さんこんにちは、まやです。一緒です。ということで本日は、こちら、ゲップパウダーということでね、こちらを、炭酸のジュースで飲んで、そこから、早口言葉を言えるのかということにチャレンジしたいと思います。言えるに決まってんだろ。さらっとすごいこと言ってるけど、炭酸のジュース。炭酸で炭酸だよ。おー、なんか中身がね、こういったなんか本当なんかあれみたい、ねるねるねるね。あー、懐かしい中に入ってるやつみたい。1粉2粉って。ねあ、粉末を口に含んでから水で飲むということはそうなので、早速じゃあ飲んでいきましょう。はい。はいで、これを飲みつつ早口言葉を言えるかなんですけど、そもそも飲む前に言えるの？何の早口言葉にしますか？坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。なるほど。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。ゆっくり言うじゃん。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。坊主が上手に屏風に坊主の絵を描いた。なんか違う。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。ヘイ。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。全然リズム無視するけど。みんな言えるということで。はい。じゃあそれじゃあはい、行ってみましょう。餌をもらったので。白いですか？これはこういったなんかね、なんすかちっちゃいグラニュー糖みたいな感じには見えますけども、これを口に含んで飲むと。なんか甘い匂いする。なんかこれあれみたい。棒付きキャンディーさ、粉つけてさ、それみたいな味する。なるほど。いや、早っ。前触れもなくいく。フライング TV。これさ、一人ずつ言った方がいい。あ、そうかな。はい。早く早く。追いこう出してる。映ってないし。溶けにくいのかな？はい、じゃあいきます。3、はい。坊主が上手に屏風に坊主の絵を描いた。坊主が上手に屏風に坊主の絵を描いた。坊主が上手に屏風に坊主の絵を描いた。俺？あれ、なんか統治法が効いてる。坊主が屏風にですよ。はい、もう一回。坊主が屏風に。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。言えじゃないこれ、もしかして。ギュップ出らんけ。だ俺。ただの粉説ある。でも、ギップ得意な石田さんは残しておいた方がいいから。そうだね。次行きます。頑張れ頑張れ。はい、キッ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 。可愛い顔して。もっと飲んで。もっと飲むの？足りない足りない。一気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 全部可愛い顔して飲んで。可愛い顔して。はい、行きまーす。せーの。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。今のは何？ここで爆発した。爆発してんじゃん。ここでゲップ乗ってんだけど。おっぱいの上に。そう。なんか、ここで。じゃあ、まあ、得意な一番。いつもゲップしてるからね。1日に40回ぐらい出ます。多い。年の数だけゲップをしよう。石田です。バレるじゃん、私。40歳だ。40歳だと思われるの。
ダメでしょ、そうやって。やばい。辛くなっちゃってる。飲むのが辛い。まずここで辛いっていう。頑張れ。パグです。ふんふんしてる。ちょうだい状態じゃねえか。なーに飲んでんの。なーに飲んでんの。コールが渋滞してますから。お、来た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 。やってしまった。それは九太郎じゃん。まだ残ってるからいける。せーの。拾わないかも。上手に上手に坊主の絵を描いた。もっと頑張る。坊主が屏風に上手に坊主の絵を描いた。やっぱ得意だわこの人。出ちゃったんだ。やっぱ出やすい人なんだわ。すぐ出る。そうさに。父が出る。なんかこれさ、あれなんだけど、さ、出るか出ないかみたいな時あるじゃん。ずっとその状態で気持ち悪いよね。むしろ出てほしい。空気を飲めば。ねえ。もやだけ出ない。したくなる。もや女の方が得意なの。こっから入れて、ツーってガスを含みながら汚いペン。汚いじゃねえよ。どっちも落ちてあげる。めっちゃするじゃん。止まんない。はい、ということで。やっぱりこういうものはね、だいぶ体質にも差が出るってことで、出ると出ないと分かれるという結果になって、結果になりました。もしなんか、こういうの気になるなとかでいましたら、ドンキホーテとか行けば多分売ってると思いますので、よかったら買って、こういったゲームしてみるのはいかがでしょうか。ということでよかったらまた次回動画の方でお会いいたしましょう。じゃあね。バイバイ。